分使えますので、ちょっと寄ってきてもらっていいですかね。前やるべき見て。まあ、見えます皆さん。場所はですね、この、まあ、俗に3人の坪っていうことですよね。まあ、指3本分ぐらいの部分に当たるんですけど、使うのは、グリップする的にはピンチングでいいかと思います。で、ちょっと見えない、こっち側にした方がいいかもしれないですね。で、これピンチングってこう挟んでもらって、親指で、だけごめんなさいね、塞がないようにするので。親指で、グリップして